申し込む。足立梨花スポーツドキュメンタリーブレアクスローナビゲーターに決定。東京五輪に向け限界突破を目指す若きアスリートたちを紹介。女優足立梨花が21日12時から放送のブレアクスローナミダッシュブレイクスルーナミダッシュ限界突破を目指す若きアスリートたちテレビ東京系のナビゲーターに就任。ナレーションは武井壮と萩原智子が務める。同番組はブレアクスローブレイクスルーをキーワードに既存の概念にとらわれないスケールの大きなアスリートに焦点を当て彼らが苦難困難を乗り越えて飛躍を遂げようとする姿を追いかけるスポーツドキュメンタリー。番組内では足立が世界最高の舞台を目指し輝き始めたダイヤの原石の今を切り取っていく。特集されるのは河村元美ホッケーと一ノ瀬メイ水泳。2020年東京五輪に向け悩みや葛藤を共に奮闘する彼女たちの日々に密着する。